皆さん、こんにちは。こんばんは。レオでございます。ここは宮城県の日本三景の場所、松島でございます。これからですね、高速バスで都内に戻るんですけれども、まだ時間がありますので、青葉通りまで向かいます。東駅始発だって。意外と、こういう設備になってるんですね。前来た時よりね、松島海岸駅にめちゃくちゃ綺麗になってます。確かに工事してたんですよね、なんか前来た時。でも駅の方もあんま変わってないね。こんな感じちょっと綺麗になったぐらいかな。うん。ということで、元山手線車両205系に乗って仙台青葉通りの方まで行こうかなと言って、ちょっとその辺でね、買いたいものがあるんですね。じゃあ乗車しましょうかね。すごい、モケットから何まで当時のままなんじゃないかな。これ鶴見線と同じ型の205系を使ってるんですけども、それと一緒ですね。だから首都圏で乗れるタイプと全く一緒なのが宮城県で走ってるんですけど、でももうどうなんですかね、鶴見線の方って引退したんだっけ。確かなんか亡くなるとか話聞いたけど、もう亡くなったんかもしれない。まあともかくもともと鶴見線でも同じのが走ってたということです。ということで、終点の青葉通りまでやってきたんですけれども、青葉通りの、動画を全く撮るのを忘れてそのまま降りてきちゃいました。仙台から一駅ね、地下鉄っぽくなってるんですけども、一応 JR 仙石線は仙台じゃなく、青葉通りが終点になってます。そこから近いところ、ここ仙台名物ひょうたん揚げということで、実は昨日ね、あの地元の人に、勧められて、これ美味しいよということで買ってまいりました。かまぼこが入ってるみたいです。やはり笹かま非常に有名ですので、それをね、入れたものということになって、非常に美味しかったです。アメリカンドッグみたいな、そんな感じでしたね。そして仙台駅の方に戻ってまいりまして、もうすぐ高速バスの乗車時間ということで、最後に、また仙台名物の、これずんだ、シェイクですね。これね、仙台来た時毎回買って飲むんですけども、非常に美味しいんですよ。それを持ったままとりあえず東口の方面にやってまいりました。仙台駅は西口がメイン通りですけれども、東口は、高速バスとか仙台空港方面に行くバスとか、そういったね、バスの発着が、あるような場所になっております。今回乗りますのは12時50分発新宿10号バスタ新宿行きでございます。 JR 東北バスが、運行しているバスでございます。 JR バスは安心安全、一番定番のバスですからね。もう止まっておりまして、もう20分ぐらい前かな、出発の20分ぐらい前にはもう、止まって乗り込みできるという状態になっております。 JR バス東北、いいですね。久しぶりに、これに乗りますけれども、今回ですね、平日のお昼のバスということで、3列の独立シートにもかかわらず、料金が仙台から、とりあえずこれ池袋にもよりますので、王子、池袋、新宿かな、多分どれも当てはまると思うんですが、こちらですね、長町駅を経由して王子、池袋、バスタ新宿、僕は池袋の方が、近いので池袋で降りるんですけども、料金はたったの3000円です。見てください、ほらこれだけ仕様がいいんですよ。なのにもかかわらずめちゃくちゃ安い。ちょっとね、やはり仙台東京間はね、新幹線で1時間半ぐらいで行けちゃうから、まあちょっとやっぱり時間で考えちゃうと新幹線圧倒的になっちゃうんですけども、高速バスはとにかく料金がすごい安い。その代わり時間が5、6時間かかってしまうというのがやはりデメリットですけれども、新幹線だって東京まで行くのに指定席だけで5000円、乗車券も5、6000円近くするからね、1万円を超えるんですよね。しかしこれは3000円払うだけで、5、6時間の乗車時間を我慢するだけで3000円で仙台から都内まで移動することができるんですからね。僕だったら圧倒的にこの料金の安い高速バスで都内まで移動しますね。だから今回こうやって乗車いたしました。バスは、それから、
長町駅を経由しまして、そこからお客さんを拾い、ここからは、ノンストップですね。仙台南インターチェンジより東北道に入ります。この東北道なんですけれども、トンネルが非常に少ないということでございまして、まあ、東京側から数えても、東京の次は福島のトンネルを抜けたら、一関、岩手県の一関までトンネルがないということで、ほとんどトンネルがない区間で知られております。東北道に乗るのはですね、ずいぶん久しぶりですね。ただ昼の景色は、あ、でも見たことあったかな、もうだいぶ昔で忘れちゃいました。夜行バスとかで仙台に行ったりとか、この前山形に行ったりとかね、そういった感じで利用したので、夜の時間帯とかでね通ったことはありますけれども、しかし昼の時間帯はこれですよ、これ、福島の峠ですね。これ国見峠です。宮城県から福島に入りますけれども、ここから峠越えということで、その峠を越えているこの道中ですね、福島の盆地、福島の街並みがよく見えるスポットになっているんです。左側はちょうど JR 東北本線在来線も並走している区間ということになっております。東北本線でね、この国見峠からの景色は何度か見たことあるんですけれども、高速バスから見たのは初めてです。てか、ここ東北道と在来線並走している区間だったんですね。それは初めて知りました。この天下の、国見峠を越えまして、宮城県から福島県に入っていきます。福島で主要な都市といえばですね、この先福島、郡山、白川と、そして白川の関を越えましたら、関東入り栃木県ということになっております。こうやって東北新幹線と何度も交差したり、近くを見たりするんですけれども、残念ながら今回新幹線を見ることはできませんでした。新幹線はね、さっきの国見峠をですね、トンネルでぶち抜いておりますので、東北道や在来線と同じような区間、つまり、あの素晴らしい景色を見ることができないんです。そしてここが福島トンネルです。これですよ、これ東北道では珍しいトンネルでございます。この福島トンネルを抜けましたら、もう東京の付近まではもうトンネルはありません。東京付近というか、東京に入ってからじゃないとないんじゃなかったかな、まあ、地下トンネルみたいな、そういったところまではないはずです。ちなみに北側はさっきも言った通り、200キロぐらい先の岩手県の一関まではトンネルがないということですから、そしてこのトンネル長いかと思えば全然長くないんです。1分もかかんないぐらいでね、トンネル抜け切ってしまいます。もう抜け切れますよ、ほら、入ってから、ノーカットでお届けいたしましたけれども、すぐにトンネル抜けました。最初の、休憩ポイントはですね、あだたらサービスエリアでございまして、この付近ね、確かウルトラマンのその作者さんが、ご出身ということでございまして、このサービスエリアにはこのようにウルトラマンのね、ものがね、置いてあったりしました。そして福島といえばこれですね。このカフェオレがとにかく有名なんですけれども、まあ農業とかも盛んですし、果物とかも非常に有名で美味しいですからね、桃とかも有名です。そしてこれね、米沢牛コロッケということで、まあ近く山形県ございますから、すぐ抜けたら米沢ということで、米沢牛を使ったコロッケが販売しておりましたので、買いました。小腹にちょうどいいですね。そして今の川を越えました。関東は栃木県に入りました。白川の関を越え関東入りでございます。いやー、あっという間ですよ、意外と乗ってるとね、5、6時間なんて結構ね、あっという間だと感じますよ。僕はね、こうやってね、車窓を眺めながら音楽を聴くのがすごい好きなので、そういうね、まったりとしたゆったりとした時間を過ごすのが好きなので、だからこそまったりなんだけど、あっという間に時間を感じてしまうんですね。とても、楽しいです。苦痛には感じません。そして左側、ここがね、一番東北新幹線とぴったり並走する区間なんですけれども、栃木のその県に入ってからすぐなんですが、いやー、新幹線が見えなかった。あそこが一番の大チャンスだったんですけれども、残念ながら見ることはできませんでした。そしてここで2回目の休憩スポットでございます。栃木県は宇都宮でございます。ここは上河内サービスエリアです。
そしておりましたけれども、まあ結構こじんまりとしたいい感じのサービスエリアなんですが、もう関東の栃木県宇都宮に入ってきたということで、もう目と鼻の先みたいなものですね、都内も。そしてここですよ、ここ。やはり餃子ですよね。宇都宮といえば餃子、お土産用売ってますよ。見たけど結構大きくてね、持って帰るのには大変かなと思いましてやめました。そしてもう一つ栃木の、非常に有名なもの、これたまーに飲むんですけども、僕は好きです。レモン牛乳でございます。これね、大回り乗車とかで小山駅とかを利用するときに、乗り換えの合間にニューデイズとかで売ってるので、それを買って水戸線に乗ったりとかね、そういったね大回り乗車もよくやりますので、結構飲む頻度が高い。ただね、栃木県民の知り合いがいるんですけれども、栃木県民に聞きましたらですね、あんまり好きじゃないという声が大きかったですね。そう、結構ね苦手な人は苦手みたいなところがあるかもしれません。で、レモン牛乳は確かレモン無果汁じゃなかったかななんかそんな話を聞いたような気がします。そして今渡っている川でですね、群馬県に入るのかな。これで群馬県に一度入りまして、まあ、この辺ね結構ね県がねごちゃごちゃしてるんですよ。で、この利根川でもうちょっと群馬県を走ったらすぐですね、埼玉県に入るということで、この利根川が埼玉県への入り口です。いよいよ戻ってきましたよ、埼玉県でございます。本当は降ろしてくれって思うんですけれども、僕埼玉なので、本当はね都内まで行くのはねかなり行き過ぎてしまうんですけれども、ただね大宮とかのバスあるんですが、全部ね夜行バスしかないんですよね。昼に行くやつは全部都内行きなので、だから仕方なくね都内に行くしかないんですよね。まあまあ別にいいんですけどね。まあそんな感じでね、とりあえずは、自分のね家を過ぎて、都内に行くといった感じでございます。で、このねJR バスさんのこの運行ね、これ乗ってるやつは3回休憩あるんですね。僕2回だけかと思いました。ということでございまして、3回目の休憩場所は埼玉県羽生でございます。羽生のサービスエリアを久しぶりに使ったんですけれども、あ、こんな感じでしたっけ。なんかだいぶ、あ、多分僕下りで使ったんかな、これ上りですからね。下りと上りでは多分違うんじゃないかな、あんまよく覚えてないですけれども、こんなにレトロというか、こう何、江戸時代の建物みたいな、ほら問屋とかね、なんか江戸時代にタイムスリップしたような、こんなサービスエリアだったんですね。醤油とか、まあ多分そういうね昔ながらのそのものがね、羽生は名産とか有名なのが多かったり、時代劇とかまあなんかいろいろやっていたからこそこういう感じになってるんじゃないかなと思います。あんま詳しくは知らないですけどね。万能薬みたいなのも売ってますよ、漢方。まあ本当に売ってるかわかんないですけどね、多分こういう時代なんかセットみたいな感じでやってると思うんで、中身は普通の多分サービスエリアのお店なのかなと思います。大宮までありますよ、すごいですね。一般道だ。なるほどね、外からでも普通に歩きの人とかはあれだ、このパーキングエリアは道の駅みたいにあれなんだね、サクッと来れるんだね。へえ、結構便利じゃない、まあ、車はちょっと搬入用の車しか置くことはできないみたいだけど、歩きとかこの辺の人たちからしたら結構便利かもね。こんな簡単に入れるんだ、門みたいになってるし。まあ地元埼玉県なのでね、まあ、特にめぼしいものもなかったっていうのもちょっとあれですけれども、何も買わずとりあえず、高速、道路もですねもうすぐ終点でございますね。浦和の本線料金所を通過いたしまして、こっからかな、わかんない、もうちょっと先かな。とりあえず東北道は終わりまして、ここも川口の料金所の、まああんまりね僕免許も持ってないし車運転しないのであんまりよく詳しくは知らないですけれども、多分この辺からもう首都高というか、もう都内というかね、そういった感じになるんじゃないかなと思います。そして王子付近でございますけれども、いやこれはすごい、ちょうど夜暗くなってきたあたりでございますけれども、ちょっと雨も降っていたみたいで、雨のおかげでむしろねこういったね明かりがねキラキラと輝いてるというか、かなり明るく見えるんですよね、雨って。
ですので余計それが相まってめちゃくちゃ綺麗なんですよ。東京スカイツリーもよく見えます。さあ乗車時間は5時間半でございました。仙台から池袋まで乗り通してきましたけれども、いや結構楽しかったです。本当に楽しかった。こういったのんびりねまったりね楽しめる人はバスでもいいんじゃないかな。3000円で行けちゃいますね。ということでございまして、今回は東北の旅行をお届けいたしました。またね、近いうちに東北旅行、お届けしたいと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。ということで、今回の動画はここまでとさせていただきます。また次回もよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。